おや？恋が俺を呼んでるね。ったく、将軍様自ら祭りごとを放り出しちゃいけないね。こうも世が乱れちゃ、咲く花も枯れちまう。そうだろ？よく言いました刑事。前田家当主として決して足利様を見習ってはいけませんよ。上がってるよ松姉ちゃん。この乱世、けなげに生きる花々を守らずして何が歌舞伎者よ。加賀前田が家のため、恋に焦がれる人がため、前田刑事の大歌舞伎一つご覧に入れましょう。刑事のやつ、すっかり国長らしくなったな。ええ、立場が変われば人も変わるものですね。今日も元気だ、喧嘩がうまい。新生前田軍出陣だ。恋しい人を泣かせんなよ。うちに帰るまでが戦だぜ。一戦終わってみればどいつもこいつもどうなってんだ。煮え湯のように熱くたぎってやがる。ああ、確かにな。新しい世が生まれたんだな。まるで祭りだ。こいつが狙いなら足利さんは大した将軍様だね。刑事、言ってることが変わってきていますよ。そうだ刑事、戦乱に苦しむ民がいることを忘れるな。分かってるよ。花も祭りも終わりがあるから愛おしい。誰かがこいつを平らげるまでだ。足利は日の本をどこよりも熱い国に、秀吉はどこよりも強い国にか。秀吉、ずっと昔に咲いていた花が散らつくよ。散っても胸からちっとも消えない友垣の花だ。刑事、今日はいつになく暗い顔してるな。どうした？思い出してたんだ、かつての友達と初恋の人、ネネのこと。なのに秀吉はネネが弱さになるなんて独りよがりの理由で、ネネを思い出すたびに腹渡が煮えくり返ってたはずなのに、薄れていくんだ、憎しみも怒りも。それは刑事が長きにわたる時を苦しみ続けた証です。このままじゃ俺はあいつに顔向けできない。ネネ殿は刑事と秀吉殿が戯れる姿を見て、いつも微笑んでおられましたよ。そうか、そうだったよな。振り返るばかりじゃダメだ、今を変えなきゃ。いや、変わらなきゃいけないな、俺の方が。刑事はもう十分変わりましたよ。ねえ犬千代様。ああ、見違えたぞ。え、どし、マスネちゃん、どの辺が？だな、メスの食う量が増えた。ありがとうな二人とも。そうだよな、あとは俺がどうするかだ。当主になって分かった、国を治めるのは大変すぎる。まさか刑事、今さら辞めたいなどと。怖い顔しないで、逆だよ逆。同じ神輿を担ぐならもっと大きな天下って名の神輿にしようかなって。刑事が天下を？トシ、松根ちゃん、そんでもって前田軍のみんな頼む、それまで俺に力を貸してくれ。まったく、そのようなことを改まって。水臭いやつだ。だが嬉しいぞ、その言葉を待っていた。秀吉でも足利でもない、俺なりの天下に
みんなが咲き誇れる場所に必ず連れてっからさ。足利様の始めた乱世、歌舞伎者も増えておりますね。まったく無法者ばかりで。行き過ぎ野郎もいるけどさ、あいつらはただ自分は自由で恋もしてるって伝えたいだけなんだ。命が咲かせる花の息吹、それが歌舞伎よ。わかるぞ刑事、それが歌舞伎の醍醐味だ。さすが都市よ、元歌舞伎者。刑事、私が言いたいのは。わかってる、戦の世は何としても止めるよ。じゃないとまた悲しい友書きを生んじまうからさ。天下まであと一歩。刑事、それがしの戦働き見ておけよ。ああ都市、頼りにしてるぜ。みんながいたからここまで来られた、本当にありがとうよ。お礼にはまだまだ早いですよ。それより決まりましたか、どのような天下を作るのか。ああ決まったよ。まるで春の花のように息吹、祭りのように人の垣根が手を取り合う、そんな世の中さ。楽しみですね犬千代様。ああさあさあ、男も女もじいちゃんもばあちゃんも恋して笑って楽しんで、前田刑事一世一代の大歌舞伎と一丁しゃれ込みましょうか。散ったら花見は咲かないさ、だから今を生きるんだ。ありったけの思いを込めてね。日の本すべての喧嘩を収め、ふんぞり返るは歌舞伎よ。前田刑事がもたらすは、とんだ歌舞伎のお達しじゃ。熱くたぎるも結構だけど、忘れちゃいけないものってあるよな。さあみんな肩を組もう、祭りはまだまだ、あこれからよ。人よいぶけ花のごとく、これが本当の歌舞伎ってね。刑事、まったくあなたはまた懲りもせず。松